どうだ地声っていうか。いやいやいや、いいんじゃない。変わんない。変わんない。前より聞く。前より聞くような感じがしないでもない。あんたもしかしていいかも。いいかもしなんか見ててもなんかそんな感じするな。なんかドロッと落ちるもんな。
230号線の中山日本道路交通情報センターの山本がお伝えしました。こういう普遍性のある曲というのもいいですよね。また YouTube のギターやってる勝間さんっていう人もよく見ます。それから現で少し遅れることも晩ご飯はもつ鍋です。幅が2.5メートル、長さが12メートルを超える作品部分が通行止めに